バンズのコピーをさせていただいてます。バンズと申します。よろしくお願いします。そう、今回ね、そう、一応初めてですからね。今日はロキマツじゃなくて、ハイド風にやれって、MC がね、上の方からあったので、圧力がかかったので、おい、はい、おい、ハイド、おい、ハイド、おい、はい、聞こえてない、聞こえてない、ハイドユニット、はい、ハイド、ハイド、まあ、ハイドはお前そんな上からの指示に圧力にうまくうまい口しないだろ。俺たち何年やってると思ってんだよ。カズ、カズじゃない、ハイド、俺がカズだ、しっかりしてくれよカズ。俺は知らないバンプスだろ。ちょっと朝から飲みすぎた。カズお前中入できたのかよ。お前お前だったな。おい SE、 お前、おい、俺、お前な、お、俺らさ、なんか一回吐けて向こうでゆっくりしてたら、もうなんか SE サビまで入っててよ。お、始まっとんじゃんとかってなったね。何杯だ。まあ、いいじゃん。ちょうどいいタイムに入ってきたんじゃないの。だから、さすがちょっとお姉になってる。アイテク、アイテクめっちゃうまい。なんだよ。あんなとハグしたか。じゃあ、次の曲、いっちゃうか。あれ、俺の溝、あれ、持ってこんかったっけ、俺。あ、後ろか。おいおいおい、いや、あれね、まあ、俺もう高いサングラスかけすぎて飽きたんよ、飽きたんだよ。だから、言い直しはないな。だから、ちょっと、え、今、ケイクが喋ってるから。カズだよ、カズだよ。
カズはもう高いサングラスかけすぎて飽きてから、100均のただ視界が悪くなるだけのサングラスかけた。みんなの顔が見たいから外してやったぜ。じゃあ行くか、次の曲。
カズチューニングある？カズチューニングない。じゃあちょっとつない、俺さ、ミスナみたいからさ、つないでおいてよ。やっぱいいや。ケイです。どうもケイです。あれだね。そう、あれだね。僕ら結構何回も出てるんですけど、今回なんとバンド名が変わったんですよ。実は。違う。え、そうなんですか。初出だ。バンド初コピーですよ、僕たち。俺らはね、ついていけない。ちょっとちょっとパニックパニックですね今。おい。いやなんかバンプっていう名前のバンプスのコピーの人は見たことあるんですけど、うん、なんか聞いたことあるだけって感じ。ああ確かにそうだね、そうだったわ。いやあいつらね、バンプって名前でやってるやつらはね、なんかちょっとバンプってやってるやつはね間違えられてんだよあいつら。あいつらね、バンプスのコピーしてるのにね、バンプオブチキンのコピーだと間違えられてんだよ。だからステージ上のあいつらがボルテージ上がれば上がるほど、お客さんがあれこれバンプオブチキンじゃないっつって下がってくんだよ。俺らはバンズだから違うんだよ。あいつらリハーサルの時にリハーサルの時にあいつらPA の人に、えこれバンプスで合ってますって言われて、バンプって合ってますって言われて、あ合ってますよって、そうバン PA の人もバンプスのコピーしてるのにバンプオブチキンのコピーだと間違えてたんだよ。もういいかい、もういいよ、もういいとき、もう無理。ごめんねカズ、OK。 それだ。ラスト2曲、あ、ごめんなさい。
アドール。あれですか、また引いちゃった感じですか。まあいいや。でも前までのバンプスのコピーの人たちとは違うから、僕たちは。そうだね。あの時はね、あの時4人しかいなかったかね。そうだよ、初期のライブで前に。ありがとう。あの時のバンプスのコピーの人たちとは違うよ。じゃあ次あればね、覚えておいてね、みんな曲。本当に。本当に。最後の曲のなんか紹介みたいなのなくていいの、ね、最後曲、おい、ハイド、そんなため息つかねえよ。その最後、あのね、バンプス、そう、僕ら割と激しい曲ばっかやってるから、なんかそういう激しい暴れ回ってるっていうイメージばっかついてると思うんですけど、やっぱね、ちゃんと、あの、なんだ、バラードとかもあるし、最後はちょっとね、いつもと違うバラード系な感じで、しっとりね、最後の曲いきたいと思います。以上、パンプスでした。パンプスじゃねえわ、パンプスでした。ありがとうございました。
今でも謎の無言。